者に力を。かの者に力を。かの者の剣となれ。かの者に力を。ほう、何としてもカルザス、これに耐えられる覚悟で我が敵を撃て。傷を癒したまえ。かの者に沈黙を与えたまえ。迎えが。かの者に力を。
飛ばしろ。まだまだ魔力を高めねばな。かの者に力を。かの者の剣となれ。力がみなぎってくる。かの者に力を。かの者の剣となれ。かの者に風のごとき軽さを。かの者に力を。
どけ。これで終わりだ。やるな。かの者の剣となれ。かの者に力を。かの者を守りたまえ。帝国の部を大陸に示さねばならん。かの者の剣となれ。かの者に力を。かの者に力を。たぎってきたぞ。終わったな。こういう戦いは大変。だが、そうだな。カルザスを攻めている最中に援軍を送られたら。やったー、おいらが一番だ。行こう。